やるなら今。野菜室って冷蔵庫の中で一番菌が繁殖しやすいって知ってた？暑くなる前にきれいにしよう。まず中身を全部出して、ティッシュでゴミを取ったらパーツを外す。洗剤で洗うかアルカリ電解水で拭いていく。水拭きだと菌を広げてしまうから注意。パッキンはマステを取って綿棒で汚れを取っていく。マステを貼ってケースを使って汚れ予防。パーツと野菜を戻したら外側も拭いておしまい。フォローして他の投稿も見てね。